日本には世界最強の静粛性を持つ潜水艦を海上自衛隊は所有しています。ですが、お隣韓国では現在潜水艦の建造ラッシュとなり、次々と進水式が行われています。ですが、問題はこの潜水艦。今回、問題ばかりの韓国潜水艦建造の現実を詳しく見ていきます。なんで、こんなに問題ばかりが起きるのでしょうかね。海上自衛隊の総流型潜水艦1番艦総流が2021年2月8日高知県沖のフィリピン海上で香港籍の貨物船と接触事故を起こしたことが大きく報じられた。総流型は海上自衛隊の潜水艦隊に11隻が就役中の主力艦であり、そのネームシップの艦艇の事故には普段関心を持たれない層にも少なからぬ衝撃を与えたのではないだろうか。今回の総流の事故の原因についてはこれから本格的な調査が行われる予定であり、今のところ具体的な事象などについては全く不明で、続報を待つ以外になさそうだ。さて、日本の総流型と同じように韓国での潜水艦の主力と見されているのがソンウォニル級潜水艦であるが、この3番艦にあたるアンジュン群が先月故障に見舞われるという事態があった。1月22日にテスト航海中だったアンジュン群は慶尚北道浦江市の東沖の海上で駆動系が原因とみられるトラブルを起こし、製造元である現代重工業が手配した民間船に曳航され基地へ戻ったという。ソン・オニル級潜水艦は本国ドイツの212型潜水艦を海外輸出用に簡素化した214型潜水艦の一つであり、1番艦のソン・ウォニル以下9隻の同型艦を建造予定で、アンジュン群は2009年末に就役していた。ここからすれば、アンジュン群は就役から12年を経て今回のトラブルに見舞われたことになるが、この前級超多目殺気球で、ドイツの209型を輸入からライセンス生産したのが韓国の潜水艦建造の始まりだった。超多目殺気球は合計で全9隻を調達し、ソン・ウォニル級は9隻を建造収益させた韓国は、これらのノウハウをベースに最新型のドサン・アンチャンホ級の建造を進めており、原子力推進型をも試行し始めている。しかし、ソン・ウォニルは、ネームシップの1番艦が2006年に浸水していたにもかかわらず、スクリューをはじめとして潜水艦の要艇である静粛性に重大な問題を抱えており、予定通りの配備ができていない状態が続いた。これらの問題の多くは、韓国の現代重工業の潜水艦建造能力の水準が低いことに起因するとの見方が多く、ドイツからはほぼ214型の設計図しか入手していなかったことが致命的だったと見られている。ドイツ本国でも212型潜水艦の故障、トラブルの報告は多く、全6隻のそれらが一時的に稼働数が0隻になる事態も発生しており、大元の艦でもかなりデリケートな扱いが求められたのは事実のようだ。これに加えて、
加工技術等の精度がドイツより低いと考えられる韓国では、それに輪をかけたトラブルにつながったとの見方も多く、この建造をめぐっては韓国政府と現代重工業の訴訟にまで発展している。ちょうど昨年の2020年6月には韓国の最高裁判所が現代重工業側の過失を認める判決を下したことも報じられ、韓国の司法制度自体の信憑性はさることながら、建造に不備があることが認定された状態だ。現代重工業側は、ドイツ側が指定した原材料を使用して建造しており、自社に非はないと主張していたが、軍事関係者にとってみれば、こうした事態もありがちな事象だと指摘する声もあった。というのも、いわゆる不正工事であるが、見積もりや予算上では高価な原材料を使用するように見せかけて、費用をかさ増しし、実際には安価な材料を用いて差額を得る手法が、こうした分野では想定されるためだ。また、韓国のソンウォニル級では、度重なる燃料電池周辺のトラブルも発生しており、静粛性を含めて、基本的な部分の信頼性に乏しく、建造計画自体がスムーズに進行しているとは、お世辞にも言えない。214型潜水艦自体は、西側陣営で輸出されている貴重な通常動力型の攻撃型潜水艦として、ギリシャ海軍が6隻、ポルトガル海軍が2隻、トルコ海軍が4隻の導入を決定している艦艇でもある。しかし、韓国を含めて、いずれも比較的沿岸部の浅い海域で運用される国が大半であり、大きさもソンウォニル級が満載排水量1860トン、全長65メートル、全幅 6.3 メートルに乗組員27名と小型だ。排水量から見れば、海上自衛隊の総流型はこの倍以上に相当しており、日本のような広い領海をカバーする国にとっては少しキャパシティ不足だということがわかる寛容ではある。しかし、韓国の最新型であるドサンアンチャン補給潜水艦はこれらをベースにして満載排水量をまず3700トン、次に4000トン以上に拡大しようというのだから、実用性はどうなのかと心配にもなる。しかも、一気に艦対地攻撃用の巡航ミサイルを搭載できるように垂直発射艦まで備えた重兵装ぶりは、国境を接する北朝鮮に向けた配備ではないことだけは確かだと言えるだろう。かつて本国のドイツでも、オーストラリアの新型潜水艦計画に向けて214型の排水量を倍増させた仕様を提示はしていたが、現在に至るまで建造はされておらず、韓国がこれを先取りできるかも不透明だ。さらに、近年ではこのドサンアンチャン補給への原子力推進を韓国は言及し始めているが、アメリカの理解も得られそうにない中でこれを訴求しているのは、ひとえに現政権の人気取りとの見方も根強い。